皆さんこんばんは。上野貴子の俳句 TV、 今週は俳句講座をお届けいたします。ですね、今日は実は配信がすごく遅れております。実はライトが、ぶっちぎれてしまいまして、先ほど真っ暗になってしまいまして、もうてんやわんやで、蛍光灯を取り替えたりライトを持ってきたり、いろいろしたんですけれども、ちょっとね、結局はそのライト自体はもう切れてしまって直ってないんですが、とりあえず部屋の明かりが少し戻ったので、蛍光灯をね、ちょっと変えまして部屋の明かりは少し戻りました。手元明かりの方の配信用の、ね、ライトはついておりますので、ちょっと今チェックさせていただきましたが、今日の配信、始めたいと思います。先ほどの、配信を撮り直して、過去番組用にもう一度、ライブ配信を行いたいと思います。少し時間を短縮させていただきたいと思いますが、ご了承くださいませ。それでは俳句 TV、 今週は俳句講座をお届けしたいと思います。俳句講座は2部構成になっておりまして、前半30分後半30分という形になっているはずだったんですけれども、少々トラブルがありまして予定が変更されております。時間もね、全然押しておりますが、とにかくですね、きちんと中身をお伝えしたいということで、取り直して時間を少し短縮しながら進めていきたいと思います。ではまず前半戦の俳句レッスン、今日の俳句レッスンは俳句の音についてということになります。俳句の音っていうとね、とってもこうもう難しい話になってしまって、日本語の、こう言葉の音、リズム、調子っていうような、すごくこう日本語の言葉そのものの、疑問というものからこう入らなきゃいけなくなってしまうので、すごく難しいんですけれども、この番組は俳句 TV ということで、私も俳句作家ということなのでね、その難しい言語学的なことまでは、ご説明なかなかできないんですけれども、俳句としての俳句の音、音っていうことは俳句のリズムのことなんですね。で、簡単に言ってしまえば、俳句5、7、5、17文字、17音、これを俳句の音と言っております。まあ、俳句の、文字、どちらかというと音って言っても、字、文字、5、7、5の17文字のことを、言っているんですね。で、なぜここで私は音っていう風にね、名前命名しているかというと、有機定型と言われている俳句の中で、定型という部分がこの5、7、5で俳句はなっていると言われている、俳句の音調のことが定型とされてるんですね。というのは、俳句は普通の長文、いわゆる文章ですよね、と違って、韻文って言われている、韻を踏む音のリズムでこうできている、つながりだと、一つのつながりフレーズ、一つの俳句という詩だ、詩歌だ、歌だっていうことで、捉えられています。俳句には決まり事がありまして、3つあるんですね。で、大まかにこういうふうに説明して、書き出しました。季語、そして5、7、5、17文字、17音。これが今日説明している俳句の音、調べということになります。そして、綺麗字というものがあります。この3つが大まかな俳句の決まり事と言われているんですね。まあ、これは慣習的なものも多くて、文法的にも、今の文法、昔の文法、そして昔江戸時代以前の、ひらがなの万葉仮名と言われて、ひらがなあ、い、う、え、おの日本語の音ですよね。音節というんですけれども、言葉の最小限の
最小、一番小さい、一番短いものっていうのが、ちょっと問題、まあそういった感じで、これが、5、7、5、今日のね問題の俳句の音ということになります。そうしまして、まあ、この俳句の音といったら、じゃあ俳句では5の最初の5文字、これを上五と言っていて、一つの塊としています。そして次の7文字、これを中七と言って、また一つの言葉の塊としています。そして最後に下五、やはりこれも5文字で一つの塊としています。まあそういった意味で、言葉をこのように5、7、5で上五、中七、下五というふうに3つのフレーズに分けて、区切れを作って、切れを、言葉の切れを作って、その調べを楽しむ、その音をうまく利用して、効果を上げている、そういった詩歌であると、韻文であるということなんですね。そしてちょっと特徴を挙げてみました。上五、まず最初の5文字っていうのは案外季語や名詞、なんかこうインパクトがあって、割と分かりやすい、納得しやすい言葉からポンと始まることがまあ多いと。そして中七になると、俳句の中では7文字でまとまった言葉の一つの塊、フレーズということで、割と難しいんですね。たった2文字であっても、やはり5文字よりは7文字は長いので、微妙に難しい。そして、いろいろな言葉の活用がここでは、見られる。動詞を使っていたり、形容詞を使っていたり、助詞や副詞を組み合わせてあったり、いろいろな、言葉を活用されていて、うまく中七に、収めている。そして下五になると、たった17文字なんだけれども、この俳句というドラマを一つの句としてまとめる働き、これが最後の下五にはあるわけですよね。そして韻を整える、この5、7、5という俳句のリズムをきれいに音として、こう聞きやすいように整える、これで俳句というものの効果を上げて、人の心に、日本人の心にこう染み込むように、感動をもたらすように、いい調べとして耳にこう残るように、そうして整えるというような下五の特徴があります。こうして俳句は5、7、5、17文字、17音としてまとめられていくわけなんですね。そしてじゃあ、ここで言葉っていう、日本語の言葉そのもの、これは一体どんなものがあるんだろうかっていうのが、ちょっとこう疑問になりますよね。そこでちょっと挙げてみました。こういう感じになるんですけどね。日本語の調べ、じゃあどんなのがあるのかっていうと、五七調、七五調、八調、音節、そして音数率と言われたりしている。こんなような日本語の調べがいくつもあると。そして俳句にうまく活用されている。じゃあなんかこういうふうに言われても、こうすごい難しくてよくわからないですよね。で、まあ五七調七五調というのは、先ほど言っているように、あ、い、うっていう一つの最小限の言葉をこう指折り数えて、5文字1文字5文字と7文字、一つのフレーズ7文字っていうので、1文字1文字7つの7文字、それから5文字っていうので、日本語はよくできているっていうのが、七五調、七五調、五七調ですよね。で、そういった七五調だの五七調だのというものを
これを反復させたりなどして組み合わされたりする。それを今度は音数率と呼んでいます。音の数の調べ、ですから、音数率といったら七五調だったり五七調だったりその重ねであったりする。そしてもう一つ音節と言われているものがあります。これは日本語の最小限の文字、いわゆるひらがな、カタカナと言われているかな文字のことです。ですから、辞書などを調べていただくと、あという一文字で調べたりすると音節って出てきます。そういうふうに最小限の一文字一文字、あだったりいだったりするひらがなの、これを音節と呼んでいます。そしてまあこういったリズムをうまく整えて作っていくんですが、必ずうまくこう整えられるとは限らない。そういう場合波長と呼んでいます。決まった調子やリズムを破ること。波長のリズムっていうふうに言って、うまく五七七五ってこう数えにねはまらない時、そんな時は、波長ですけれどもまとまってますねとか、聞きね音のこう耳障りはこう心よいとか、ちょっとリズム上後で、逆に弾みが出ますねとか、そんな波長のリズムっていうのも結構俳句ではうまく活用したりもしています。これは定型外にはなっちゃいますけどね。 でもまあ、いわゆる季重なりなんかと同じで、季語一つって言ってもいくつもあったり自然に混じってたりして無意識に作っちゃったりしてますよね。もう芭蕉の時代からそういった句もたくさんあるんですけれども、ただ作句の基本決まり、そしてうまく作るコツとしてできるだけ季語は一つ、そして五七五のうまい日本語のリズムにきちんと整えられていると、俳句17文字17音の綺麗なリズムが耳にすんなりと入ってきていい句ができますよっていうことなんですね。そしてもう一つここでちょっと取り上げておかなければいけないのが綺麗字というものです。よく綺麗字は、リズムを整えて、音の調べをきれいにする格調高い、リズムを作るとか俳句をね、品格を上げるとか言われますけれども、そういった意味合いに、レトリック的に使われているというのが、まあ、現代のその切れ字の意味合いとしては多く言われています。ですけれども、まあ、あの実際にね俳句を読む時には、まあ、ただ飾りとして何々やとかね何々けりって意味なくつけてもたった17文字ですから、何か自分が書きたいものがあるときにはもったいないですよね。たった17文字の中で、切れ字に意味なく、文字数を取られてしまうというのはとてももったいないので、使うのであればきちんと効果的に使いましょうというような、まあ、あの切れ字の使い方というと大体そんな風に言われています。ですから言葉を3つ5、7、5に切るにあたり、うまく使うのであればその言葉の区切れ区切れにうまくはっきりと意味合いの区切れ、17文字17音のこの短い中でもその一つの意味をなす流れがあるわけですよね。それの区切れでうまく使いましょうねっていうのが、作句上のコツではあります。そうしてもう一つがこの切れ字というものが、すでに今ではあまり、使われない、逆にどっちでもいい、ですから有期定型といったら、まあ、季語はなるべくあった方がいい、そして五七五なるべく整った方がいい、切れ字に関してはどちらでもいいみたいな、で逆にすべてが切れ字ですっていうような意味合いのことを
芭蕉も昔から歌っていたと言われています。3つのフレーズに区切らなければいけないわけですから、ですから言葉の切れ目はイコール切れ字だっていう、そういう捉え方も決して間違いではないんですね。まあですけれども、長い年月切れ字って言われているものがあって、これは俳句特有のもので、それは18あると言われてきました。18というのは、まあざっと挙げるとこういった18個あるんですね。見えますでしょうか。あるんですが、何かで調べていただけると出てきます。これも後でね、過去番組で見ていただいたりするとわかると思うんですが、今ではほとんど使われていません、18個もね。ですからこの中で代表的なものといったら、や、かな、けり、これが今現代の大体の人が切れ字って言ったら、このや、かな、けりのことを言ってるんだなって思っていただければ、簡単な俳句の大体のこう意味合い、俳句用語としては、通じる、分かっていただけると思います。それから、まあ、切れ字そのものがね、だんだん文語文法の中でしか通用しないものでもあるので、割と使ったり使わなかったり、どちらでもいいような感じにはなってきているんですね。今の現代の言葉で、書いた方がやっぱり自分の思いはね込められますので、そういった意味合いではあんまり切れ字のことは気にしなくてもいいんじゃないかなと思います。逆に使うんであれば、ちゃんと効果的に使わなきゃ字数がもったいないですので、難しくなってしまう部分があるんですよね。ですから、や、かな、けりとすごく聞き覚えもあって、分かりやすい、使いやすいものが、今では、まあ、主体になっているというような感じのようです。まあ逆にそれがあまりにもね、そのやかなけりばっかりが目立つと、ちょっとこう初歩的な句だなんていうふうにね、言われたりもしますので、あまりこだわらなくてもいいんではないかなと思います。それではちょっと、例句で説明してみましょう。はい、例えばこちら、みなつきのいつしかたまる壺の水。これを俳句の音としてちょっと見直してみるとなると、みなつきのって上五は5文字でちゃんと切れています。そして中七の7文字、いつしかたまる7文字、たまるっていう、こう動詞などが入ってますよね。動きが出てきています。7文字に収まってます。じゃあ、下五はと、つぼのみずということで、この句、先週ご紹介した句なんですが、今月のテーマ、みなつきで作った句です。つぼのみずというふうに、五、七、五のリズムをきれいに最後もまとめておりますね。一つの17文字、17音の句として、最後もきちんと水という名詞で終わっています。ちゃんとここで終わりですよという区切れがありますね。こういった形で、リズム5、7、5の俳句の3つのフレーズのリズム、このことを俳句の音と言っています。これは音っていうとね、日本語の言語学的にすっごく難しくなってしまうので、先ほどざっくりと説明いたしましたが、だいたい17文字というような風に言って、ひらがなで数えるものですから、17文字というふうに、分かりやすく、説明している場合が多いです。有機定型の俳句575の俳句のリズム、定型のことですね。この575の俳句の17文字、17音のことを、定型と呼んでいます。
形、定められた形、これがリズムを生み、そして韻文の心よい日本語の流れを作ってくれてるわけですね。それでは今日はこの辺で、前半の俳句レッスンは終わりにしたいと思います。それでは後半、俳句検定問題の一挙公開コーナーに移らせていただきたいと思います。今日はですね、6回目となりまして、ワンクールの最後の日ということになります。俳句検定はこの今年2017年が始まりましてから、問題と回答まで全部を一挙公開ということで、毎月俳句講座の日の後半戦で30分その問題を全部公開してきたんですが、5月までで5章90問全部、公開終わりました。そしてですね、この今日6章で、ご説明いたしました後に、皆さんね、復習していただいて、いろいろ問題をビデオを見たりいろいろしていただいて、そうして俳句検定をぜひ受けていただきたいと、俳句検定を受けていただければ、もうね、この先月の5月までのね5週の分を全部見ていただければ、このワンクールで満点間違いなしということで、来月7月からまたねワンクール2回目の、2クールが始まりますので、そちらではね、今度は、1章1章の中でちょっと難しい問題、気になる問題を取り上げて、解説を少し細かく加えて一章一章の問題について説明していきたいと思っています。これは問題を受けてくれた方、俳句検定を受けてくださった方は簡単な解説が回答の下に載ってるんですね。ですので1回受けていただければ、これは全部見れてしまうんですけれども、それではちょっと2クール目に入ったらつまらないということがあるので、受けてくださった方もちょっと気になる、あ、パッとざっとこの解説だけでは物足りないなと思うような問題を少しずつ2クール目からは深めていきたいと思っております。ですから受けた方も、思い出しながら見ていただけると、またさらに勉強になるという形になっております。それでは、一つ一つの章のご紹介をちょっとしたいと思うんですけれども、まずですね、この俳句検定を、まあ俳句検定っていうもの自体をまずは受けていただきたいっていうのが、このコーナーの目的ではあるんですね。で、なぜ受けていただきたいかというと、俳句を分かってほしいから、俳句を理解してほしいから、親しんでほしいからということになるんですけど、それからもうすでに俳句を習っている方の、スキルアップの目安にもなるし、またどれぐらい自分はね俳句のことを覚えたかな、勉強したかな、無意識にやってきたけど、どんぐらい知ってんのかな自分は、なんてこう思ったりしますよね。まあそんな時のちょっとした、目安になっていただければと思います。で、検索していただくと、あの URL がね載っておりますので、この5月までの分のその検索フレーズをちょっと今ホワイトボードに書き出してみますね。俳句検定、ちょっとねぐちゃぐちゃだと分かりづらいと思いますが、俳句検定審査、ちょっとぐちゃぐちゃだと分かりづらいと思うのでゆっくり書きますね。まあ、ちょっと達筆じゃないんで申し訳ないですけれども、審査委員会という、その俳句検定をねいろいろ深めていくにあたっての名前があります。こういった俳句検定審査委員会という
こういった名前で、ホームページを出しております。こういった名前でホームページを出しておりますので、これで検索していただけるとトップページに、一章一章全部の URL が載っております。ですのでそこで、問題を、予習していただくといいと思います。それはもうご自分の、ね、予定に合わせて好きな時に見直してできますのでとても、ね、簡単ですよ。そして、一章一章 URL は載ってるんですけれども日付がね開けてみないとわからないので、直接 YouTube から調べたい方は日にちで引くと分かりやすいです。例えば2017年1月の21日、2017年1月の21日この日の俳句講座で YouTube で検索していただくと出てきます。ですから普通の検索でもこれだと出てきますよね。年、これ点にしちゃいましたけど年と月と日にち2017年1月21日俳句講座、俳句検定ではなくてこの番組の名前は俳句講座というタイトルで、1時間番組俳句 TV の1時間番組をやっておりますので俳句 TV という個人テレビ局番組の名前の今日の番組タイトルは2017年1月21日俳句講座ということになっておりますのでここに検索するときには俳句講座ですね。ちょっと踏ん詰まってしまったので、書きづらいんですがそれをちょっとここにちょっと省略しちゃいますね。俳句講座というふうにこの日付の後に日付の後には俳句講座俳句検定ではなくて俳句講座の方で、開いた方が後半戦の、問題ですから、必ず出やすいです。検索で、アップしやすいです。割とね私検索しやすいと思うんですけれども時に出ないこともあるので俳句講座俳句検定ではなくて俳句講座となります。こうぐちゃぐちゃ細いとね分かりづらいですよね画面で見るとね、肉眼でもね達筆じゃないので分かりづらいかもしれないですが申し訳ありません。それから2月は2017年2月の16日2017年2月の16日の俳句講座を、検索してみてください。それから次は3月ですよね。3月は3月の16日3月の16日になります。これももちろん俳句講座で検索してみてください。そして次4月の20日4月の20日俳句講座で検索してみてくださいと第4章の、問題回答公開が YouTube で見れると思います。そして18日そして5月は18日5月18日この日の俳句講座を検索してみてください。そうしますと後半戦の30分に、全問問題が公開されて
回答まで公開しちゃっております。一挙 回答まで公開しちゃってますので、これを見ればもう俳句検定合格間違いなしということで、まだねこの俳句検定はネット検定なので、インターネットで好きな時間に、受ける方、受験される方の都合に合わせて場所も時間も選ばず、好きな時に好きな場所から検定を受けることができるんですね。ですから、早い話が安直を見ながらも受けられるし、どんな、ここにね、辞書や解説本を持ちながらでも受けられるんです。なぜならばこれは点数を取ることが目的じゃなくって、この俳句検定を受けてもらうことで俳句を覚えてほしいからなんですね。そして俳句の楽しさを知ってほしい。そして俳句自分がどれぐらい覚えてたかな、どれぐらい分かってるのかなっていうことを試すために使ってほしいわけなんです。なんで、今回惜しげなく、問題を全部、公開いたしました。ということで、こういったね、この日付、検索するにあたっては日付がないと俳句講座って引いてもブワーッと出てきてしまいますので、この1月から5月までこの間ですと20問、毎月20問、そして最後の月は10問で90問、全部問題を公開しております。来月から始まる2クール目ですと、1問1問の細かい公開と正解はいちいち出しません。中のいくつかの解説をかいつまんで、それをさらに詳しくお話ししていきますので、見てくださっている方は分かると思うんですけど、すごい中身濃いんですね。なんでもう一問一問毎回公開していたら、それだけで30分や1時間は過ぎちゃいます。ですから2クール目からは解説に中心を当てて、もっと俳句の中身を、受験してその後見てもまた面白いようにということで、2クール目からは来月始めたいと思いますので、今月はそのご紹介という、検定試験をぜひ今月は受けてみましょうというおすすめなんですね。で、こういった日にちも要チェックということでね、これからは、ここまできちんと細かく全問解答、公開っていうのはやりません。当分はやりません。ですからこれをねチェックして、そして見てみてください。そしてこれを YouTube で直接、公開されているのをURL で、見るよりも、予習復習でこうたまに引っ張ってちょっとずつ見たいと、直接 YouTube からじゃなくてもリンクでもいいという方は先ほど言いました俳句検定審査委員会っていうホームページがあります。そこを開けていただくと、この、おしゃべり俳句の会、NBS グループがやっている俳句検定問題の情報がたくさんいろいろ載ってるんですね。そしてそこのトップページ、そこのトップページにこの5章全部の URL が貼っつけてあります。ですから俳句検定審査委員会って検索してトップページを見ていただければ、この全部の日付、この5章全部が、全部トップページに URL が載っております。そこから一個一個見ていただければ、 YouTube で過去番組に飛ぶようになっています。いろんなタブレットだとかいろいろなね、端末の都合もありますので、 YouTube から直接引いた方が見やすいという方も中にはいるかと思います。ですからその場合にはこういった日付、そしてその後に俳句講座、
俳句検定ではありません。俳句講座、この日にちの俳句講座を検索してください。そうしますと出てまいります。俳句講座です。俳句検定ではありません。そこをね、十分ご注意ください。まあ、俳句検定でも少ないですから、ほとんど検索出てきますけれどもね。ただ俳句検定そのものが出ちゃいます。受験してくださる方には本当にありがたく、すぐ受けちゃってもいいんですけどなんか受けちゃっても結構ね、本当初めての方だと結構難しいですよ。これは一言言っておきますけれども、俳句検定って検索してもちろん出ます。でもそれでもう試しだと思って1回目受けちゃうと、もし初心者でしたらその方が半分分かったらいい方じゃないかなと思います。かなり本当に難しいです。専門的に一回勉強してないとあんまり知らないことが多いです。ですので一回復習しちゃえばね、俳句の場合短いですから、聞き覚えがあれば選択問題なんかは大体分かりますから。ただ一回もまだ読んだことがない俳句が、まあ、場所を一切の俳句だったらね、なんとなくわかるんだけど、もうほんと運試しになっちゃうので、できるだけ一回最初にね予習してから受けてください。そのためにはすぐ俳句検定の検定サーブにね飛んじゃって、どうしよう、試しに受けちゃえっていうよりも、一回俳句検定審査委員会のページを開けて、問題の傾向なんかをチェックしてみようかなと思ってトップページを見ていただいて、そしてこの5章の、全部90問の、過去番組の URL がすぐトップページに並んで載っておりますので、それでねちょっと一回ざっと予習された方がいいです。その予習をされれば絶対に1回で合格します。まあね、合格するのが目的ではないとは言うものの、合格して認定証が出るというこの強みがありますのでね、認定証を持っていると自分は俳句の勉強したぞ、これをちゃんと覚えたぞっていう印になりますし、まあ、もし何か機会があれば自分は俳句検定合格してるんですっていうのが、まあ英検などと同じですのでね、まだまだ駆け出しですが、合格、俳句検定合格といろいろなスキルのところに書かれても全然問題のないものですから、こういう検定問題というのはね、ですからぜひ一回ね、受けていただけるとまた一つの、俳句歴になっていいのではないかなと思います。今日はですね、そういったクールの説明、それから来月からは解説になっちゃうんですよっていうことのちょっとした説明、これはどんな俳句を何回こう勉強してみた方でもまたちょっとこう細かく詳しく聞いてみるとなかなか勉強になるし、ためになるし、またそれも自分の勉強の思い返し、予習復習にもなるし、話を聞いてみてもまたね、いろんな説があったりしますから、まだ面白いということで、ぜひねこの、今回の初めてのワンクールのこの5回の、問題全問公開、回答付き、解説ではなくてね回答付きなので、答えまで言っちゃってるわけですから、これをですねぜひとも見ていただきたい。これをぜひとも見ていただきたいんですね。
で、まあこれま、これか、この俳句講座をこれまで見てくださった方には復習ってことになるんですけど、もう全然見たことがなくって、俳句検定ちょっと面白そうだからと思って、このね番組をたまたま引いたりして、ご覧、俳句検定っていうので引いててご覧になられる方などもいらっしゃると思うので、まあ、予習という形にもなりますよね。検定問題を、受験する前の予習っていう形で、こちらおすすめです。断然おすすめです。1月21日、2月16日、3月16日、4月20日、5月18日の俳句講座ということで、これで弾いていただければ、YouTube から直接見た方がね、都合がいい方は、すぐに出てまいります。で、リンクで飛ばしても全然 OK だし、その方が逆にいいわという方は、俳句検定審査委員会と、検索してください。トップページに載っております。それからもう一つおすすめが、プチ検定というのがあります。プチ検定という、検定サーブの俳句検定の、まあ、予習復習ということでミニ版っていうのがあるんですね。まあ、プチですから、ミニ版なんですけれども、このプチ検定、これもおすすめです。こちらは、全く無料で簡単にゲーム感覚で受けられるんですね。で、これもプチ検定で検索していただいて、そして、俳句検定初級という、こういう問題が5問の簡単なゲーム問題があります。これもこの俳句検定を受ける前に、チェックしておくと面白いと思います。似たり寄ったりの問題が中に組み込まれていたりもしますので、俳句検定の方はかなり専門的なんですけれども、この俳句検定初級と準初級っていうですね、2つの予備問題があります。これはあの俳句検定の予備問題と同じですので、これは絶対要チェックですね。この2つはチェックしておくと絶対いいと思います。これゲーム感覚で楽しく面白くて、たった5問ですので面白いですよ。で、そこを開けていただくと、他に奥の細道検定だったりお菓子検定だったり、いろんな検定が載っています。ですから頭のストレッチとか、いろんな俳句にまつわるいろんな幅広い検定がたくさん出てきますので、それから他のいろんな分野の方々の検定もたくさん並んでおりますのでね、そういった中から、俳句検定を、見ていただいて、そして、初級、準初級っていうのを、受けていただけると、このですね、俳句検定合格絶対に間違いなしということになると思います。それでは俳句検定審査委員会をぜひ検索して、そしてですね、 YouTube を直接見たい方はこちらの日付で、俳句講座、俳句講座、俳句 TV からやっている、配信している俳句講座をこの日付で引いていただけると、すぐに検索で、アップしやすいです。はい、ということで、今日は少しですね、配信時間が短く短縮になっておりますが、ちょっとですね、トラブルがありまして、大変皆様にはご迷惑をおかけいたしました。なんかね、一旦本当に真っ暗になってしまい、本当に大変申し訳ありませんでした。本当に深くお詫びいたします。申し訳ありませんでした。ぜひですね、この過去番組をご覧いただいて、気を取り直して、来月の俳句講座、また新しい2クール目の俳句検定問題の解説ということに、移っていきたいと思います。ですので、来月もまたよろしくお願いいたします。申し訳ありませんでした。それでは今日はこの辺で、最後今日の一句でお別れしたいと思います。
6月15日木曜日、曇りのち晴れ。パンケーキ、焦げずに焼けて瓜の花。パンケーキ、焦げずに焼けて瓜の花。上野隆子でした。それではまた来週。来週はゲストをお呼びしてのカフェ撮りになります。それでは皆さん、さよなら。上野隆子の俳句 TV、 バイバイ。また来週。